九州、そして関西、それから関東、この3カ所で女子だけのキーパークリニックを行います。楽しそうじゃないですか？Hey guys! Welcome to TGK Light Up TV! ということでね、皆さん、お久しぶりです。今年入ってね、1000人突破しました。ありがとうございますっていう企画をやって以来の動画配信になります。すいません、ちょっと空いてしまって。年明けてからですね、バタバタとしておったんですが、ついにですね、準備が整いましたので、発表したいと思います。TGK ですね、今年の目標として、女子のゴールキーパーのキャンプをやるっていうのを目標にしております。イエイ。ありがとう。ですね、これを思ったのも去年の年末だったかな、かなんかに日本サッカー協会の方でも女子のキーパープロジェクトみたいなのをやってってキャンプをやってたわけなんですけど、これは別に否定してるとかではなくて、単純に身長制限があったんですよ。確か165以上のキーパーのみみたいな表記だったと思うんですけど、ちょっとそれに個人的にはえって思ってしまって、なんでかっていうと、日本って、まあ男子もそうですけど、別にそんな身長が高いのが普通な国でもなければ、キーパーがめちゃくちゃ人気っていうか、こう、キーパーには全然困ってませんっていうチームが多いわけじゃないじゃないですか。どちらかというと、キーパー不足でとキーパーになってくれる子がいなくてとかっていう風な環境だと思うんですよね。なのにもかかわらず、そんな身長制限とかしてキーパーを学べる機会もやりたいっていう子がいるのに、キーパーが練習できないとかそういった環境に行けないっていうことに関して、それどうなのって思ったわけですよ。でも実際そのタレント発掘するため未来の代表を選んでいく、育てていくっていうことを考えると、もちろんわかるんですよね。もちろんキーパーにとって身長は大事です。大事なんで、そういう風な制限が設けられるのはすごくよくわかるんですけど、個人的にはちょっと、いや、それでも身長低くても、ゴール守れるようなテクニック、戦術、落とし込んでいけばいいじゃないって思う派なので、まあそういった選手たちに向けて、自分はやっぱりキーパー、そして女子のコーチ、キーパーとして、やっぱ動きたいと、やりたい、何か行動を起こしたいと思いまして、このプロジェクトを発足しました。はい。ということですね、もう完全に今回の動画はお知らせ動画になっております。もう長くね、だらだら語るつもりは全くございません。女子のゴールキーパーの選手専用で、LINE の公式のアカウントを作りましたので、ぜひそちらにご登録いただきたい。もちろんね、フィールドの選手でも構いません。女子の選手であれば、まあ、基本は誰でも登録してもらっていいんですが、女子のゴールキーパーの子、女子のサッカー選手の子、女子の、指導されている女性の方でも男性の方でも構いません。お父さんお母さんでも構いません。女子のゴールキーパー、そして女子サッカーのために発信をしていくだけの、サッカーの、女子サッカーの TGK の公式の LINE アカウントになっております。で、何をしていくかっていうと、基本的には、すいません。誰でも登録していいですよって言った割には、ゴールキーパーの発信が残念ながら中止になってしまいます。残念なのか？残念ではないか。どうなんだろう。わかんないけど、とにかくゴールキーパー、女子サッカーのゴールキーパーを中心に発信していきます。で、今回ね、この企画をやるって、なんで LINE を立ち上げたかというと、キャンプをやるため。それと、キャンプの前に、とりあえず今考えてるのは、九州、そして関西、それから関東、この3カ所で女子だけのキーパークリニックを行います。楽しそうじゃないですか？もちろん参加は、身長制限しません。そして、女性、そしてゴールキーパーが好きな方であれば誰でも来てください。っていうようなクリニックです。なんで年齢制限も特にありません。女子の場合だと、良くも悪くもというか、男子と違ってあんまりね、こう年齢制限というか、カテゴリーってあんまちゃんと分かれてないじゃないですか。割とこう大人と中学生、高校生とか一緒にこう試合したりとか、一緒にプレイしたりとかってしてるんで、まあそれも、それでありかなと思いますんで、大人の方でも、中学生、高校生、小学生でも、キーパーの練習なんでね、参加してもらえたらいいかなと思います。ちょっと日程に関してはですね、早く決めたいんですが、コロナの関係もございますので、おいおい、そちらの、登録いただいたアカウントの方でご案内をしていきます。で、
アカウント登録してもらったらすぐわかると思うんですけど、登録してもらったら下の方にですね、アイコンが3つほど出てます。ライトアップ TV 見れるリンクに飛ぶところと、あとはパーソナルトレーニングですね。これも結構やってます。熊本だったりとか、愛知とかでもやりました。結構遠方にも全然行きますので、そういったところもしご興味あればご登録いただいて、オンラインとかもありますので、ぜひぜひ興味ある方はそちらにも来ていただいて。で、あとは女子サッカーをゴールキーパーから盛り上げるプロジェクトの、応募フォームもあります。なんで、うちの高校来てほしいよとか、うちの高校どうですか、知り合い女子サッカー部あるんですけどどうですかとか、ぜひうち来てくださいみたいな依頼、いただきましたら、もしね、交渉が必要なのであれば、TGK 別に依頼もらいましたっていう形ではなく、単純に取材したいんですけどっていう形で、顧問の先生だったりとかチームの監督さんとかに全然私が取材交渉しますので、お気軽にね、お誘いいただければピョンピョンピョンって行っちゃいますので、コロナがある程度収まったらですね、はい。なのでぜひぜひね、そちらのアカウントどんどん活用して情報発信していきたいなと思いますので、皆さんぜひ登録してください。そして拡散もお願いします。この活動にね、共感いただけた方は、ぜひ、拡散、そして、いいね、登録、コメント、アイシャス。ということで、TGK 今年本格的にね、女子サッカーのために動いていきますので、ぜひぜひ、皆さんご協力いただければと思います。それでは、次回の動画でまた会いましょう。See ya!